こんにちは、クリッカープランです。日産自動車は2019年7月26日カーシェアリングサービス日産 e シェアモビのステーションを沖縄県石垣島にオープンしました。観光客に人気の石垣島でオープンされるステーションは石垣市役所、石垣市前里、ふさきビーチリゾートホテル&ヴィラズの3カ所で、市役所と前里には電気自動車 EV の日産リーフを各1台ずつ、ふさきビーチリゾートにはコンパクトカーのノート e パワーが1台、計3台が配備されています。沖縄県では今年3月にオープンした名護市に続くステーションのオープン、夏休み本番を迎えたこれからの観光シーズンに向け、石垣島に訪れる主に島外の観光客などに向けサービスを提供していくとしています。なお石垣島では現在島内で電動バイクのシェアリング事業を展開しているeシェア石垣と協力して運用されるそうです。2018年1月にスタートした日産 e シェアモビは、日産自動車のピュア EV とシリーズハイブリッドで電動駆動のみとなる e パワーを使ったカーシェアリングサービスで、電動化車両ならではのドライビングの楽しさと快適さを体験できる電動化技術と、先進運転支援技術や自動駐車機能などの知能化技術を経験してもらうのが狙いとしています。さらに免許証がそのまま ID カードになり、15分単位から利用できること、利用時の距離料金が追加発生しないこと、さらには毎日清掃が実施されることなどが多くのユーザーから好評を得ているそうです。なお日産 e シェアモビは全国に528のステーションが設置されています。19年6月末現在、同社は今後石垣島の日産 e シェアモビで使われる日産リーフを災害時の電力源となる移動型蓄電池として活用することなどを視野に入れ、石垣市と連携して様々な電気自動車の可能性を検討していく予定としています。